よかった。これ一人じゃ絶対食べれないと思った。よくわかんないけどシェアしてます。あれ大きいから2人で1つシェアっていう意味なのかと思ったけど、私は私のやつ来ましたね。間違えた。隣の人のめっちゃ食べちゃった。今回は3週間かけてアフリカの東の国を旅します。おはようございます。ミロックです。インスタには少し前に投稿したんですが、最近タイに引っ越しまして、これから旅の出発地点はタイのバンコクです。エチオピアの空港到着しました。結構空港は広いけど人は少ないみたいですね。とりあえず現金とあと SIM カード買いましょう。エチオピアの通貨はエチオピアンビル。1ETB が 0.99 ジャパニーズ円なんで、ほぼ日本円と同じです。ATM でマックス4000ブル下ろしてきました。全部100ブル札なんで40枚も来ちゃった。空港の出口付近に ATM たくさんありますんで、どれ使ってもなんか下ろせそうでしたね。出口出てすぐのこのエチオテレコムさんで、eSIM 購入しました。なんか1週間で 5US ドルで無制限らしいんですけど、めちゃくちゃ安くない？今改装中ですが、出口のすぐ外です。エチオピアは Uber が使えないんですが、現地の配車アプリ、ライドというのがありますんで、それを使えます。今日天気いいんですけど、気温は27度だったかな。結構過ごしやすいですね。サラン。ホテル行く前にカフェに寄りたいんです。ここ、トモカコーヒーっていうところは結構有名みたいです。うわ、めっちゃいい感じ。めちゃくちゃいいコーヒーの香り。サラン。やばい。お釣りでもらった5ブルがもうすでに破れてます。ボロボロすぎるでしょ。このトモカコーヒーはエチオピアアディスアベバではかなり老舗のショップです。レジでもらったこのチップをカウンターに預けてオーダーみたいです。楽しみだね。エチオピアのコーヒーは会話を楽しむためのツールとしての文化があるんですけど、ほんとそんな感じのするのんびりとしたコーヒーショップです。私のコーヒーも来ましたよ。いただきます。熱いけど。うわ、めちゃくちゃビターで美味しいです。ごちそうさまでした。座席はなくて立ち飲み方式だったけど、なんかのんびりした雰囲気で癒されましたね。今日はまだ初日ですから、観光は少しにしてホテルに行きましょう。街の中心、チャーチルスクエアにあるのはアドワ勝利記念碑。1896年にエチオピアがイタリアの植民地化を阻止したアフリカ史上極めて重要なアドワの戦いの勝利を記念して建てられたそうです。戦いに参加した皇帝メネリク2世、皇后タイツ、そしてエチオピア全土から集まった多様な民族の戦士たちの姿が彫刻されています。噴水はちょっと元気なさげです。エチオピアはアフリカで唯一欧州の植民地にならなかった国なんですけど、1936年から5年間だけイタリアに占領された過去があります。占領時代にホテルが改築され、戦後もそのまま使われています。その結果、ヨーロッパとエチオピアの融合という独特なスタイルになりました。ここのホテルは柱や床が木造で作られています。うわ、本当だ。よし、ホテルの近くまで来ました。やっぱこの辺りカフェ多いですね。あとパン屋さんとか売店とかいろいろお店ありますね。とりあえずお水買っていこうかな。サラン。Can I have water please? 卵に羽根ついてる。1リットルのお水40ブル。めっちゃ安いね。じゃあ一旦ホテルにチェックインして休憩しましょう。うわ、横断歩道がない。バスの行列がどこもすごいですね。結構タクシー高いんでバス乗りたいけどね。今日泊まるホテルはこちらサンランドインターナショナルなんですけど、かなり立派なとこ来ちゃいましたね。
思ったより広いですね。ベッドも十分だし、デスクもあります。エアコンもついててよかったね。お水ももらえたみたいです。まあ、買っちゃったけど。うわ、冷蔵庫もあるじゃん。めちゃくちゃ快適。わあ、シャワーブースも独立してていいですね。よかった、ドライヤーがついてます。アフリカのホテル、ドライヤーの表記がなくて結構ドキドキしてます。これで1泊3200円くらいなんで、だいぶいいですね。ちょっと休憩して晩ご飯に行きます。よし、晩ご飯を食べに行きましょう。ここら辺結構お店たくさんありますね。うわ、果物屋さんだ。バナナとか。なんか美味しそうなの売ってるな。ここにエチオピアのストリートフードがあるらしいです。アスベササンドイッチっていうのかな。これ行こう。サラン。ローカルな雰囲気のカフェですね。ここにあるね、エルテブっていうポテトを挟んだサンドイッチかな。これが人気のローカルフードみたいです。やばい、なんか1個ずつしか作れないみたいで、めちゃくちゃ時間かかった。1時間半くらいかかりましたけど、来ました。これがエルテブ。これはね、ポテトチップスみたいな揚げたじゃがいもと、あとパンですね。めちゃくちゃでかいね。いただきます。めちゃくちゃ狭いけど、ここでいただきます。すごいね。いただきます。揚げたじゃがいもがたくさん入ってるんですけど、なんかね、ソースがめちゃくちゃ辛いですね。で、パンはカリッと焼かれてて美味しいです。これで100ブル、100円ですからね、安い。この厚みがすごいよね。エルティブ美味しかったですね。こちらのお店です。看板とか全然出てないんだよね。大通りからちょっと入ったところにありますね。アスベササンドビッチというお店でした。いや、思ったよりサンドイッチ出てくるの時間かかって、もうすっかり夜になっちゃいましたね。明日はアディスアベバの街を散策します。それでは、ゲヘナエデル。この辺りは夜も人がたくさん歩いてて平和な感じですね。エンデミン・アデラチュ、魅力です。今日はアディスアベバの街を散策しましょう。朝からなんだこれ、めちゃくちゃ並んでる。乗り合いバスかな。今ライドでタクシーを呼んでます。まずは朝メルカドに行きます。メルカドエリア来ました。ここでちょっとブラブラしながらお昼ご飯を探しましょう。ここは過去にあったイタリア占領時代植民地計画の一環として作られた区画みたいです。使われなくなった工業製品などをリサイクルしてここで売買してエチオピアの経済を回しています。洋服が多いですね。なんか食べるところはないのかな。警官っぽい方たちがたくさん歩いてますけど、なんか治安悪いのかな。洋服屋さんしかない。ご飯が食べたい。どこまで歩いても洋服屋さんしかありません。カフェ OK. Thank you. Can I have coffee? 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 Zavi. What is this? Bread? Bread? こちらのお店で謎のパン買いました。値段まだ分かりません。いただきます。なんだろうな、普通のパンかもしれないね。普通のパンです。パンだけだとあれだし、皆さん飲んでるなんか謎のドリンク頼みました。いただきます。甘いな。アボカドと、レッドチリってシールには書いてあるけど、まあ関係ないかな。ちょっと甘くてドロドロしてます。美味しい。これがエチオピアのローカル朝ごはんって感じかな。Thank you. I'm saying nothing. Thank you. Come on. ごちそうさまでした。なかなか面白い朝食でしたね。いや、アボカドドリンクめちゃくちゃヘビーだったんだけど、
せっかくだから隣でコーヒーも飲んじゃおうかな。スラム、あ、OK。席ありました。はい。座ってりゃいいのかな。牛シュガー。Thank you。お、自動的に砂糖がめっちゃ入るね。OK。Thank you。さあ、コーヒー。あっつつつつ。これ持てないじゃん。取ってないけど。これ熱すぎて持てないんだけど、みんなどうやって飲んでた？こうやっていいのかな？あれ結構砂糖入れたのにかなりビターですね。あ、これ砂糖がそこに溜まってるだけだ。めっちゃ甘くなってきた。ごちそうさまでした。エチオピアのコーヒーはカップがすごくちっちゃいんで1日何度も飲めますね。あ、ペリアズ？あ、プッ。あ、プッ。うわ、なんだこれ。ペリアズ。なんだ、ビリヤードしかありませんでした。ついに食事ができる通り見つけたか？よし、ここなら探してたご飯があるかもしれません。インジェラ？ Yes. インジェラ？ Yes. あ、オッケー。うわ。オッケー。Okay. Yeah, yeah. In English, can you read Amharic? Rice? Pasta with vegetable. Ah, yes. Pasta with vegetable. Vegetable, yes. By injera. インジェラ、yes. Thank you. いや、全然わかんないけど、とりあえず食べました。いやいや、セラム。やべ。他の周りのテーブル見るとめちゃくちゃでかいんだけど、一人で食べるもんなのかな。一人で食べてる人誰もいない。いただきます。うん、ちょっと辛い。美味しい。こんな感じで右手でちぎって具材を包んで食べます。うん、インジェラいろんなバージョンあるみたいですね。よかった、これ一人じゃ絶対食べれないと思った。よくわかんないけどシェアしてます。大きいから2人で1つシェアっていう意味なのかと思ったけど、私は私のやつ来ましたね。間違えた。隣の人のめっちゃ食べちゃった。改めましていただきましょう。食べ方は分かりますね。ガーリックかな。結構味濃くて美味しいです。ごちそうさまでした。いや、めちゃくちゃ大量だった。いやマジで勘違いで隣のおじさんのめちゃくちゃ食べちゃったんだけど、いや恥ずかしいね。しかも私の方が来たからおじさんにこれも食べてって言ったらいらんって言われて、おじさんすぐ帰っちゃったよ。ずるいよ。でもインジェラはなんか見た目が雑巾みたいだとか味世界最悪みたいな結構言われてるんですけど、全然そんなことなかったですね。確かに生地はちょっとボコボコしてて見た目気持ち悪いかもしれないし、発酵食品なんで結構酸味は強めです。インジェラはそのまま食べるんじゃなくて、お肉の煮込み料理みたいなやつとか、さっきみたいに味の濃いパスタと一緒に食べるのが普通です。味の濃いご飯と一緒に食べれば全然そんな酸味とかって気にならないし、なんかむしろさっぱりしていいかなっていう気はしますね。ただ量はめちゃくちゃ多いので一人で食べるときは要注意です。タクシーでアディスアベバ一番大きい大聖堂来たんですけど、なんか儀式中ですね。今日はやめときますか。このカテドラルは最後の皇帝ハイレ・セラシエ一世が眠る
エチオピア正教の重要拠点です。お、このカフェなんか瓶コーラ飲んでる人いる。寄ってみよう。よし、エチオピアのコーラ見つけました。しかも瓶だ。いただきます。めちゃくちゃ冷えてて最高です。炭酸はそこそこですけど甘み全然ありませんね。ゼロコーラみたい。今まで飲んだコーラ結構ゼロコーラっぽい甘み少なめの国多かったですね。日本は甘すぎるのかな。外はそんな暑くなくて結構過ごしやすいんですけど、コーラはいつ飲んでも最高ですね。この後はエチオピア国立博物館行こうかな。エチオピアは人類発祥の地と言われているんですけども、その中でも320年前最古の人類ルーシーの骨が展示されているそうです。こじんまりとした建物でそこまで大人気観光地ってわけではないんですけど、エチオピアの歴史を語る上で外せない場所です。入場料は50プル。安いね。一応聞いてみたら撮影は OK よって言われたんで、ちょっと軽く撮影させていただきます。おお、これは教科書とかで出てくるアウストラロピテクスですね。なるほど。アウストラロピテクスの中にもいくつか種類があるみたいです。これはアウストラロピテクスガリっていうのかな。こっちはアウストラロピテクスのエシオピクスっていうのかな。この方が最古の人類ルーシーさんですね。掘り出された化石をもとに復元してるみたいです。太古の動物たちかな。このワニ大きすぎない？このグレーの後ろにいる長いのが太古のワニですね。こんなん出てきたら無理だよ。あら、外は雨が降ってきましたね。ちょうどホテル帰ろうと思ってたんでタクシー呼びます。サラン。ライド現金払いなんですけど、初めに表示されてる金額よりだいたい高くなるんですよね。多分渋滞とか距離によって値段が後から上乗せされる仕組みだと思うんですけど、大体の人道間違えに遠回りするから予定よりどんどん高くなっちゃうんだよね。しょうがないか。晩ご飯食べようかな。はい、サンプサ？サンプーサ。右側がインドのサモサみたいなサンプーサってやつみたいです。これ右は何だろうね。ちょっと名前聞いたんだけど分かんなくて、サーターアンダギーみたいなやつ。せっかく今揚げたてみたいな熱々なんでここで食べちゃおうかな。サンプーサいただきます。外めちゃくちゃザクザクで、中にはスパイシーな玉ねぎとかひき肉なのかな。ほんとサモサみたいな感じですね。美味しいです。もう一つのサーターアンダギーも食べてみよう。これサーターアンダギーだ。黒糖を使ってない外側がザクッとしたサーターアンダギー。ドーナツですね。今の寒さとサーターアンダギーで結構お腹いっぱいになっちゃったな。他なんかあるかな。アジスアベバこういうパン屋さんが多いですね。パンめっちゃ買うじゃん。大混雑でレジが開いてません。やばい、カオスすぎてどんどん抜かされてる。難しいね。カウンターでお金をお支払いしてからこのチケット多分向こうに持っていけばいいです。 Thank you。 なんとかドーナツ買えました。30ブルだ。安い。ちょっとこれも食べるとこないんで道端で失礼します。いただきます。ドーナツかと思ったけどこれ全然甘くない。パンですね。でも美味しい。今日はエチオピアのローカルフードいろいろ食べられて面白かったですね。明日は朝から飛行機で次の町に向かいます。それではデヘネデル、またね。エンデミアデラチュロックです。今日はアディスアベバの空港に行って次のラリベラという町に向かいます。現金がなくなってきたんで追加で4000ブル下ろしました。今日も天気が良くていいですね。朝は結構寒いです。エチオピアは配車アプリのライドっていうのを使うんですけど、こんな感じでもうすぐ近くにいます、あと1分ですっていう状態になってから車全然動かないことがよくあって、だいたい10分くらい待ちます。あれ、そこの青い車なんだけどなんかずっとここにいるぞ。なんでだ。なぜか1分離れたところで待機しててくれたみたい。
やばい、道路めちゃくちゃ渋滞してて出発1時間前になっちゃった。いつもギリギリな気がする。急ぎましょう。まあ国内線ですから手続きは一瞬で終わって全然余裕で間に合いました。よし、いよいよボーディングです。さあ出発。は標高3000メートルを超える天空の聖域です。うわ、すごい景色だな。レストランで知り合った少年が自宅に招待してくれるそうなんで、今コーヒー飲みを行ってるところですね。さあ1杯目のコーヒーが入りました。いただきます。いやいや、ジャパン。はい。二言目にはギンミーマネーばっかりなんだけど、怖っ。